裏拍子のレッグスルーで抜く際、初速を速くするためにはどうすればいいですか？ああ、これね。そう、これは、裏拍子のレッグスルーの、まあ、弱点というところかな。やっぱり、裏拍子の、これね、あ、でもよく、いい質問だね。結構真相にまでちゃんと迫ってる証拠ですね、この方。裏拍子っていうのは予備動作を削っていくので、やっぱり今から行きますよっていう大きいアクションをなるべく削ってるわけですよね。っていうことは、やっぱり加速とか爆発力を生みづらい動作を行ってるんですよ。相手に気づかれないように言ってるんで。だから、スピード、初速がなかなか出せない。ただ、その代わり、タイミングを外してるので、スピードが、まあ、必要ないというか、そこまで必要ないっていうような、ニュアンスになってます。なので、スピードを上げようとすればするほど、大きい動作になってしまうので、相手に気づかれやすくなってしまう。つまり、表拍子に近づいていってしまうっていうのが、結構、まあ、特にレッグスルーの裏拍子の場合は、あるんですよね。ユンケルバズーカさん、いいですね。いいですね。そう、だから、言っちゃえば、裏拍子のレッグスルーで初速を上げたいんだったら、もう筋トレとか。そういうとこになっちゃうんだよね。そういうとこになっちゃう。でも、要はこの方はもう動作的にはできてるっていう証拠ですね。